はい、どうもダルです。さて今回はですね、もうね、企画とかなんだろうな、情報を整理するとか、皆様に最新情報をいつもみたいにお伝えしますとかではもうないんですよ。もうないんです。もう本当にただただひたすらに僕の思いというか、なんかファンとしての声をちょっとね上げたいなって思ってるんですね。まあ、ことの発端はね、8月18日金曜日のお昼頃にですね、アイコン Z 武者修行第4弾のスケジュール解禁と、あとですね、まあ、これが全てなんですけれども、まあ、アイコン Z 武者修行スペシャルっていうものが、ちょっとね、解禁になったんです。まあ、これはね、詳しくは、後ほどね、ちょっといろいろ喋るんですけれども、まあ、これがね、まあ、喋りたいんですよ。もうこれをずっと喋りたくて、もうずっとね、本業の仕事中も、悶々としてて、まあ、溜まってるんですけど、ただね、一つここを先に言っておきたいのが、別に怒ってるとかではないんですよ。もうここまで来ると。もう怒ってるとかはもうすでになくて、何をね、喋りたいかっていうと、今まで僕は一ファンとして、ね、アイコン Z 第2章を、3グループを応援してきたんです。まあ、そんな中で、このデビュー日っていうものに対する思いって、まあ皆さんもそうかもしれないんですけれども、並々ならぬ思いがあると思うんです、やっぱり。特に第一章の頃からね、やっぱりずっと彼らのことを応援してきた皆さんにとっては、やっぱこのデビュー日、やっぱね、ここ大事だったよねっていうところをね、やっぱこう深くね、喋っていきたいんですよね。で、別に怒ってるとかじゃないんです。もうね、もう、で、怒ってる温度じゃないでしょ？普通にトークしてるんだけど、ただ、皆さんごめんなさい。時間見てください。多分どえらいことになってます。多分そんくらい喋るだろうなって僕も思ってるんです。これ多分ね、過去一です。はい、もうこの時点で言っとくわ。オープニングの時点で過去一もう喋る、うん、喋る。俺正直明日早いから、今ね収録してるのが8月19日のもう日付回ってね1時40分なんですよ。だから8月18日終わって19時に入って1時40分に撮影をしてるので、まあ正直俺も明日早いんだけれども、やるよ。もう頑張って喋るからね、よろしくお願いいたします。では行きましょうか。もうね、長々とオープニング喋ってもいけないんで行きましょう。チャンネル登録、高評価、コメントお願いいたします。では本編へゴー。はい、ということでね、まあ早速喋っていくんですけれども、だからね、多分ね長いことになるから、ちょっとねゆったりと喋っていくんですけれども、まずね、ことの発端であるアイコン Z 武者修行第4弾、そしてスペシャルの情報をね、まず一旦おさらいをしておこうかなと思いますので、よろしくお願いいたします。ではね、まずね、情報をね、まずバババッと言っていきます。まずアイコン Z 武者修行第4弾がね、発表になっております。もうキッドフェノメロン、ザ・ジェットボーイ・バンガーズ、ウルフ・アール・ハーモニー、3グループね、デビュー後もね、ひたすらと回っていくみたいですね。で、まず、日程としては8月22、23、24、25、27が、出ておりまして、まあそれぞれ見ていきましょうか。まずキッドフェノメロンから見ていきますよ。8月22日からですね、第4弾は始まります。ここがね、キッドフェノメロン最初がアベノキューズモール大阪府ということで、僕これ行きます。はい、でね、22日ですね。で、23日です。はい、デビュー日でございます。はい、びっくりですよね。まあこれがね、ことの発端なんですけれども、8月23日ね、水曜日、まあね、16時半からですね、コクーンシティ埼玉新都心、埼玉県ということでで、行われます。はい、もうね、もうここは一旦スルーします。まだ何もいません。8月24日、次木曜日ですね、時間16時からです、22日も16時半からですね、16時半と来て16時ですね。3日目は、新宿丸い麺ということで東京都になります。で、次が8月25日金曜日ですね、もう連日です、16時半からアーバンドッグララポート豊洲ということで、これも東京都になりますね。はい、で、次が一つ飛んで8月27ですね、8月27日日曜日、時間未定の大阪府ということで、大阪某所となっておりますので、22、23、24、25と来て、まあ、26はね、もうね、みんな知ってると思いますけど、あれがありますね。そして27が大阪ということで、まあ大阪にもね、また来るということで、大阪2回で東京都3つということで、まあ関東と関西に集中してますよね。はい、ということでキッドフェノメロンのスケジュールでした。で、次ザ・ジェットボーイ・バンガーズのスケジュール言いますね。だから同じ日程にはなりますけれども、8月22日16時半からアーバンドッグララポート豊洲で、8月23日これ水曜日、はい、デビュー日ですね、16時からダイバーシティ東京プラザ、
東京都ということになってますね。で8月24日木曜日16時半コクーンシティ埼玉新都心、8月25日金曜日16時新宿丸い麺東京都で1個飛びますね、1日飛んで8月27日日曜日時間未定の大阪某所というような感じになってて、もうねザ・ジェットボーイバンガーズじゃだだだだだ噛んでるよ、ザ・ジェットボーイバンガーズに関しては、東京が 4日やって大阪に来るというような形になってますね。そしてウルフハウルハーモニー言いますよ、ウルフハウルハーモニーは8月22日17時からダイバーシティ東京オペラザで、8月23日水曜日これデビュー日です、17時イオンモール幕張新都心、8月24日木曜日17時ララポート、立川立日、もうこれ読み方わかんないですけど東京都です、これ確認しておいてください。で25、26を2日間飛んで、27日土曜日13時17時アスナル金山という金山愛知県ですね、いつものアスナルですね、まあそこでやるというようなところになってて、まあね、まあウルフがまあ1日少ないと、で名古屋に飛んでくるよということですね、27日土曜日じゃない日曜日ですよねこれね、土曜日って書いてあるけど日曜日ですね、まあそんな感じで、まあ、4段回ると。でねこれも聞いてもらったら分かる通りなんですけれども、23日デビュー日が普通の武者修行なんです。でしかも夕方からでしょ、ね、16時だったりとか17時とかだったりとか16時半とかその辺の時間帯から1回公演の23日はそうなんですよ。だから3グループバラバラでやるんですよ。そうバラバラで武者修行やって、で夕方から1公演のみというような形になってるんですね。そうまあこれもう後で全部話すわ、もう一旦スケジュールだけ確認しよう。次はい、アイコン Z 武者修行をスペシャルが開催決定になっております。はい、これねまあこれもね言いたいよ、みんなわかる、言いたいことわかるよ。ウルハールハーモニー、キッドフェノメノン、ザ・ジェットボーイバンガーズ、この3グループ合同イベントとなっておりまして、日程が2023年の8月26日土曜日です。はい、土曜日です。会場が都内某所、詳細は追ってご案内いたしますと解禁されてます。内容、各グループのミニライブ、そして各グループの特典会、詳細は追ってご案内いたします、詳細は後日解禁いたしますのでお楽しみにというようになってますね。はい、じゃあここからです、ここからちょっといろいろ喋っていきます。はい、もうここまで情報をおさらいしました、整理しましたので喋っていきます。まず声を大にして言います、この3グループ合同イベント、はい、行きますよ、もうみんなが思ってること言うわ、俺行くよ、行くからね、せーの、なんでこの日なん、もうこれだよね、もうこれなんですよ、もう全部ここに集約されてます、これから喋ること、はい、なんでこの日なんです、はい、合同イベントが8月26日土曜日、そうデビュー日じゃないんです、な、もう一回言うよ、もう一回言うわ、行くよ、なんでこの日なん、これだよね、本当にここなんですよ、なんでこの日なんっていうところ、もうねもう分かる、まず一個言う、集客ね、土日集客も分かる、うん分かるよ、言いたいこと分かるね、土曜日の方が人が来やすいから分かりますね、分かるよ、ね、でだからそうなんですよ、だから土曜日にやるってもうそれぐらいしかないんです。しかも、ビルボードのねチャートインのブースト、ラストブーストかけたいというところも分かるんだけれども、これはデビュー日にやるべきじゃない。で、まあ、別にこれを、まあ、普通にね合同イベントとして、まあ、ただ単純に土曜日にやります、分かります、もう だったらそれでも100歩譲ってそれはやっていいよ、やっていい、武者修行のスペシャル版としてやっていい、ただ別途デビューイベントはいるよねっていうところ、だって8月23だよデビュー日はっていうところなんですよね。いやー本当にそうだよ、いやなんかね、まあもういろいろ腹割って喋ろうよ、腹割って喋ろう、こういう回だから腹割って喋ろう、もうねデビュー日に何も やんないことはないさ、あの武者修行さそれぞれでさ夕方からやるって言ってるんだけど、いやそれにしてもじゃん、夕方からワン公演のみでしょ、昼間まあ多分忙しいと思う、デビューしてからさ、しかもデビュー当日なんで忙しいと思うけどさ、デビュー日ってやっぱ祝いたいじゃん、直接祝えるじゃんっていう人もいると思うよ、グループさ武者修行やるから。いやでもね、今回3グループ同時デビューでずっと同じオーディションで見てきたんでしょ、要は俺なんて3グループ好きなのよ、
ってなってくるとデビュー日さ関東行こうと思ってるよ思ってる。でも一グループしか行けないんだぜ、直接その当日デビューおめでとうって一グループしか言いに行けないんだよ。だって時間かぶってるもん。いやかぶってないって言うと、もうだって16時16時半17時だから、まあ30分ずつ遅れてるからかぶってないって言うと思うけど、正直場所も違えば特典会とかライブあるとかぶるじゃん、どうせどうせかぶるんだよ。そう、開始時間だけずれてるだけであって内容とかね、ずっと過ごしてたりするとそれはかぶるわ。だから無理なのよ、実質いけないの、どれか1個しか。だって3グループ応援してる人がほとんどでしょ、要は。まあ1グループだけっていう人もいると思うけど、まあねえ、でも大半はさ、やっぱ3グループに誰が好きとか、誰どこどこ、例えば3グループ全部じゃなくても2グループ好きですよとか、まあいると思うの。そうなってくるとデビュー日ね、バラバラにやられるとお祝いに行けないグループがあるってことでしょ。それはすごく問題だと思わない？俺は思う、ちょっと、いやだいぶ、うん。だからみんなはさ予想を立てて、これだけ3グループ同時デビューっていうお祭りでしょ、同時デビューなんてなかなかないわけでしょ。で、だからデビュー日にイベントやればすごい盛り上がるよねって俺は思ってたんだよ。てか絶対そうやるべきだよと思ってたし、やるでしょと思ってスケジュールも組んでたんだよね。そうてなってきた時に今回さ、こういう形になったわけでしょ。でね、まあ、もう一点言うと、まあ、夕方でしょ、俺ね一個もうここもう本当にクリティカルパンチだと思うんだけど、ザ・ジェットボーイバンガーズにいるたくみくんとしょうくんに至ってはその日さ、ね、8月23日サイバーエージェントレジットっていう D リーグの方のチームの確かワンマンライブが被ってたんだよね、確か。で今回さ、ザ・ジェットボーイバンガーズの、武者修行って夕方でしょ。であれも確か夕方というか、まあ、多分間に合う間に合わないギリギリだと思うの。なんだったらサイバーエージェントレジットの方をね、あのワンマンライブがあるからもしかして来れませんみたいになるかもしれないでしょ、わかんない。でもだって夕方だからリハとかいろいろやるからね、ワンマンライブってだったら被る可能性があるじゃん。てなってきた時にファンからすると、夕方ってなった時に、たくみくんとしょうくんは出れるのとか、デビュー日だよってなるわけなのよね。てなってきたらもう昼間にもうだいぶ時間空けて3グループで、だって3グループ関東圏内にいるからね、その日だったらね、あのデビュー日にイベントやった方が、ね、昼間にやった方が良かったんじゃないのって俺は正直思うんだよね。なんでかっていうと、やっぱデビュー日って本当ファンからすると大事なものなの。そうでしょ、だってみんなさ、もうアーティストももちろんそうよ、スタッフさんもそうだけれども、同じくファンだってずっとこの日のため、8月23というこの日のため、この日が来るっていうことをね、やっぱりこう見越してすごい頑張って応援してきたと思うのね。デビューいいスタート切らせてあげたいね、デビューだよって、いよいよデビューだよ、やっと掴んだデビューだよって、これはアーティストもスタッフさんもファンもみんな同じ、そう、そこにかけてたの、デビューというところに対して。でその思いをね、そこをね、ねじ曲げるようなことだと俺正直思う。いやもちろんね、イベントしてくれて、合同でイベントしてくれて、武者修行スペシャル開催してくれてありがとう、だけれども、なんで26なのっていうところでしょ。俺はねすっげえそこちょっと違和感なの。え、なんでって。いやもちろん集客とかもわかるんだけれども、デビュー日っていうそこの意味合いってやっぱすごいでかいと思うの。うん、アーティストもこのデビュー日っていうものを特別な日に思ってるよね。俺らだってそう思ってるから。うん、だからもう8月23日デビューするって分かってるから、前々から、だから開けてたのよ23、なんだったら前後22、24と開けてたの。そう、絶対来るでしょ8月23日デビュー日はってね、思ってたので。平日とか言うでしょ、8月23は平日だって。まあ一応夏休み期間ではあると思うんだけれどもね、言うでしょ。だから俺調べるわ、リルリーグ1月11日、何だったと思う、1月12日、まあでも土曜日か、いや土曜日じゃねえわ、1月11日でしょ、土曜日じゃない、これ2月11日だ、土曜日は。1月11日はね、2023年の1月11日でしょ。ね、びっくりするよ、水曜日なんですよ。あれ8月23日って何曜日でしたっけ、水曜日だよね。そう、リルリーグがデビューした1月11日は
水曜日なんですよ。でデビューイベント行われてるんですよ。しかも前々から告知あって、あの CD 買って当たった人が1月11日デビューイベント来れますよっていう感じだったんですけれども、今回どうよ、8月23日水曜日でしょ、同じ土平日だよね。なんだったら夏休み期間中被ってるよね。まあ俺ら社会人関係ないけど、でもさ同じ水曜日だよ。別にさリルリーグと比較してどうのこうのって言うつもりはないよ、ないけれども、いやでもね、いやデビューイベントはって思うもんね。いやなんか違う、なんかもうイベント動向の話よりもやっぱこのねデビュー日ってやっぱ大切だよってね思うんだよね。本当にこれはね俺もねちっこく言う、やっぱデビュー日をねえ、やっぱね、なんか、しかもさ、別にさ、一グループだったら別にいいのよ。直接言いに行けるっていうのがあれば全然いい。全然いい。別にさ、大々的に、デビューだよ、イベントだよってやらなくても、一グループだったらいいんだよ。いいんだよ。でも今回さ、違うじゃん。3グループ同時デビューでしょ。で、ずっと見てきた3グループがさ、デビューするっていう時に、3グループにおめでとうってさ、デビュー日に言えないって。いや、なんかこれ辛くない？いや俺正直辛い、超辛いもん。だってこの日をさ俺も前々から見据えてきたからさ、超辛いもん。なんかショックになった。なんかさその LDH の事務所側がこのデビュー日っていうものに対するなんかこう見方が甘いなっていうのを感じてしまって、俺もすっげーショック。別に怒りとかじゃないし、なんだったら26さ、もう元々行けなかったの。もう行けないってなってたの。なんでかっていうと、本業が入ってたから。でも、もう、是が非でも26行きたいと。3グループ合同でイベントやって、やっぱ直接さ、もう、こうなったら過ぎてもいいから、やっぱりさ、おめでとうって言いたいじゃん。ね、3グループね、みんながいるところで。だから、もうね、抑えた。もう無理言って、無理やりスケジュールは抑えたから、もう別に、まあね、これで抽選とか言われたらもう俺もう8切れるけど、もうこれで抽選で何名様しか入れませんとか言われたらもう8切れるんだけど、でも、まあそんなことなさそうだよね。だって、もうこのタイミングで発表で抽選ですなんてありえないから、これでの抽選でさもう8切れるから、もうね、いけるように抑えた。もうなんとしてでもいける。もうだから、正直もう抽選ですとか言い始めるんだったら俺招待して、もう行くから、もうみんなにさ、伝えるから、もうデビュー、この合同イベントのね、これってもうこれだよって、こんなことあったよって伝えるから、もう呼んで、招待して、もうそれも、それぐらいしよう。でも、とりあえず行けるように8月26日は抑えたから、行けます。行けます。何が、何でも行くから、もう安心して。でもだよ。そう。こういう人が現れるんだよ。8月23日に向けてみんなスケジュール調整絶対してたと思う。そういう人多いと思う。8月23日何があってもいいように、どんなことがあってもいいように、もうどれだけね、デビューイベントやりますとか、ここで何々やりますとか、これでここですとか、まあ、いろんなことがあってもいいように対応できるように8月23とか前後は絶対開けてた。もうそういう人多いと思うの。でもその人たちの、まあ、頑張りだったりとか、思いとかを、なんかね、こう、勘違いしてるよね、本当に。なんかショックだわ。デビュー日だよ。一生に一度しかないデビュー日だよ。わかる？デビュー日って二度と来ないの。一生に一度のデビュー日なんですよ。そう。そうなんですよ。そこなんですよね。ファンとアーティストと、まあ、メディアとか、もう本当になんだろうな、そういう LDH つけ、まあ、いろんな人と分かち合って、本当にもうどでかいお祭りにできたはずなの。だって、もう世の中的に3グループって同時デビューってないからさ、しかも LDH からっていうね、盛り上がったはずなのに、ね、わかんない。何かのさ、テレビ番組に生出演するのかもしれない。わかんないけど、別にそこまでさ、朝の情報番組とかで追っかけられてたりもしたわけじゃないでしょ？別に。だからね、そんなないと思うんだけれども、いやー、なんでなんだろうって、俺も本当にショックなの。そう、ショックでしかなくて、本当に。悔しいね。デビュー日だよ。もう俺もずっと言う。デビュー日だよって。ここなんだよ。全部これ。もう全部これもうデビュー日だよ、なんでっていうところ、もうね、怒ってもないし、そう、ただショックでちょっと悔しくて悲しいっていうぐらい、もうね、何なんだろう、なんでそんなさ、なんかデビュー日イベントやらないけど代わりに26日にやるよじゃないんだよって思わん。俺そう思うんだけど、みんなどう？俺めっちゃ思う。だって一生に一日だよ。もうこれから先デビュー日ってないんだよ。8月23日のデビュー日ってもうないんだよ。もう今後来ることないんだよ。
うん、おめでとうってやっぱその日のその熱で言いたいじゃん。あーねえ、まあ俺みたいにさ、俺 YouTube やってるから一応さ8月23日にみんなデビューおめでとうパチパチって動画でさ喋ることはできるよ。いやでもみんなそういう風にできない人ばっかりだと思うし、なんだったらやっぱねこう会って伝えたいっていうところがやっぱあるから、いやーなんでこうなったんだろうね。だから一個まだ唯一の希望としては8月23日3グループとも関東圏内にいて、なおかつイベントが夕方からだからもうね昼間とかにワンチャン何かしらやるのかもしれない、わかんない、それはもうわかんない。でも薄いよね希望としては。なんでかっていうともう8月26日3グループ合同イベントやりますって言っちゃってるから、まあアイコン Z 武者修行スペシャルって言ってるけど、そうだから望みとしては薄いよね、うん、昼間はさ他のさあのお仕事とか、まあデビューしてさ忙しいから他のお仕事が立て込んでるかもしれないけれども、いやだとしたらなんで26入れてんだよ、だって土曜日だからさ26の方が難しくないと思う。まあでもさ会社だからね、仕事ってなるとね土日の方がね安でもエンターテインメント企業ってそんなことなくないと思うんだけれども、いやーまあね悔しいな。いやもう本当にみんもう俺これ止まらないわ、俺ごめんマジ止まんない。俺もうねやっぱそれだけやっぱ俺も熱込めて思い入れ込めてやっぱやってたんだよ。だって俺めっちゃ頑張ってたもんここ最近、本当に自分でも我ながら思うけど、やっぱねずっとさもう本当に半年以上ですよね、アイコン Z 武者修行とか、まあ、アイコン Z 第2章とか武者修行とか本当に言えば夢に変わってからの武者修行もそうだけれども、まあその期間のねそれ以外の準備期間も含めてなんだけれども、本当にやっぱずっとさこのさ3グループのお話をさずっと幾度となくしてきたわけじゃん。やっぱね本当に並々ならぬ思い、皆さんも同じだと思うんだけれども並々ならぬ思いがあって、いやー来たデビューだねって、8月来たねって、23日だねって、ここだねってね、やっぱ思ってたもんね。いやねだからしかもさ、でも今まで先輩グループそうよデビューイベントやってるもんね、ラゾーナ川崎とか有名でしょ、本当にやってるからさやると思うじゃん当日に。いやだってさデビューイベントやった方がさ、まあいろんなニュースでさ取り上げられてくれるんだよ、メディアとかもさここら辺でデビューイベント開催されましたってね、8月23日に LDH から3グループ同時デビューでデビューイベント行われてましたってなるのにさ、その8月23日っていうこのデビュー日の盛り上がりを取ってるようなもんだからね、そしてファンの気持ちをね無限にしてるようなもんではからね本当に。いやー俺もうこればっかりはちょっとね、おお止まんねえやばいわ、どうしよう、俺こんな物申したくなかったんだけれどもね、やっぱそうだよねデビュー日だもん俺何回言ってるこのセリフ、うん俺もずっと言うわ、やばいやばいやばいね本当に。いやにしてもね本当に、いや3グループバラバラ本当に、だからそれがちょっとね8月23日だったらよ、だったらね8月23日何もやらないでほしかった、武者修行とか変に、わかるこの気持ち、なんかねそのなんかねそう8月23日3グループバラバラで何かやってるっていうのがちょっと嫌だった。なんかねだって行こうと思うじゃん、やっぱデビュー日だから思いを伝えに行きたいと思うのがやっぱファンじゃんね、まあ行けないっていう人もいると思うけれども行けるっていうのであれば行きたいと思うじゃんってなった時に、一グループ選べって言われてるようなもんだよ、デビュー日におめでとうっていうねグループを一グループ選んでくださいって、ポケモンかよって話だけどね、そういうことじゃん。いやだからいやそんなありですか、3グループとも言いたいんですけれどもそれは叶わないんですかっていう話じゃん。いやそれをじゃああの過ぎてもいいんで26日でっていうことでしょ、いやいやいやデビュー日だよっていう話じゃん、そうこれなんだよ。いやーもうきついな、そうだから一応ね、まあ、僕のスケジュール感で言うと、まあ、まず目先で言うとまず8月20ウルフでしょ、で22がきっとフェロメロン第4弾でしょ、でまあ一応23がデビュー日で、まあ一応空いてる1日空いてる、で24も空いてて、で25が本業の仕事、まあ、21も本業の仕事で、26が、まあね、3グループ合同のやつ行こうと思ってて、で27日がキッドと TJBB 大阪来るでしょ、わーって感じだよいや頑張ろうラスト頑張ろうって感じなんだけれども、
まあもうさすがに27以降はねあるかなないかな分かんない。でもリルキャラバンのねアンコールのファイナルとかもいろいろあったりもしたんで、まだまだ分かんないよねこの先ね、うん、分かんないんだけれどもね、どうなんだろうって。まあとりあえず、まあ、ビルボードに入りたいってね、あのウィークリーチャートトップ10入りしたいよって言ってるから、で、あの27日までひたすらこうやってやってると思うんだけれども、ただ27日までをやって一旦期間空いて、まあ第5弾とかファイナル弾とか言ってみんなに感謝をとか言い出してやるかもしんないね、ウィークリーチャートトップ10に、まあ、3グループでもね見事入ったとしたらよ、まあみんなありがとう、応援してくれてありがとう、デビュー応援してくれてありがとうとか言ってまたやりそうだよね。だからなんかやりそうじゃない、わかるこの感じ。いやーにしても、いやーみんなどう、みんなの声も聞きたいわ、ちょっとこれに関して。まあね、土曜日だったから行けるからありがたいっていう人もいると思うんだけれども、でもさね、やっぱデビュー日ってやっぱ大事じゃない。そんなさ軽く扱ってないと思うよ、扱ってないと思うけど、でもこれを見るとなんかちょっと軽く扱われてるのかなーなんていう風に思うし、俺だってずっと言ってたよね、8月23もう開けてるからねって、デビューイベントやるんでしょってずっと言ってたよね。いやーきついなー、正直きつい。ちょっとごめん水飲むね、水飲んでいい、ごめん水飲むね、炭酸水だけど。はい、ありがとう。いやーにしてもね、ちょっと落ち着いたわ。なんか喋るとねまたねこうなんかふつふつとしてくるんだけど、だいぶちょっと落ち着いたわね。いやでもまだなんかこう喋り足りない、いやなんか止まれない、もうなんか止まらないからいろいろ喋るわ。いやー MV も楽しみだしね、やっぱデビューだよ。いや本当にだからね、応援してきた期間で言うとどう、もう第一章から含めるともう1年以上だよ、1年以上ね。まあリルリーグデビューしたりとか、まあリルリーグ合格、まあいろいろあって、そこからまあ第2章スタートしましたとかね、いろいろあったと思うよ。まあそれこそね、バトルオブ東京のねあのところでもね、アイコン Z ステージが用意されたりとかもあったし、こうやってねずっと、まあもう第2章からで言うともう秋以降からですよね、もうだからもうずっと半年以上、まあほぼまるっとね約1年と言ってもおかしくないですよね。ねえ、だからメンバーで言うと多分8月ぐらいから合宿やってとかだったと思うんから、ねえ、まあ、まるっと1年デビューにかけてやってきたと思うんですよね。まあ僕らもファンもそうですけれども、てなってきた時のやっぱこのデビュー日ってね、やっぱね、それほど大事なんだって、大事なんだって、本当に。いやー、これきついなー。本当にきつすぎる。もう俺もうめっちゃ今痛いもん、胸が喋ってて。俺だから、俺ね、今回さ情報解禁が昼間にあったでしょ、ね、妹から LINE で、ね、武者修行第4弾とかでねポンって入ってきて、何のことと思って、ね、SNS 見たらそういう情報が来ててね、うわーってなって、いや23日どうよって思って見たら、え23日普通のアイコン Z の武者修行入ってんだけど、えどういうことと思ったら26日スペシャル、えいけねえんだけどと思って最初さ、で俺もすっごい絶望したもん、もう泣くかと思った本当に。ていうか涙ね軽くちょちょ切れてて本当に、うわーと思って、ってなって、いやえににってなって、俺もそのまま YouTube のコミュニティに、どういうことみたいな感じでつぶやいたもんね、コミュニティの方で投稿したもんね。でそっから切り替えて、えじゃあどうにかして26日行けるようにしなきゃいけないよねと思って、どうにかして、でまあね、あの仕事変わってもらえるようにいろんな人にねもうその一日で聞き回って、でいや行けるってなって、でまあね一応ね明日俺空いてたから、19日ね、そう19日空いてたから、まあそこと1週間まあ前倒しで変わると、だからもうその人が持ってた19日の仕事と僕が持ってた26日の仕事を変えようかっていう話で変わってもらって、なんとかうまいこと調整したんですよ。いやだからね、まあ、それがなければ本当にもしかしたらね下手したら無理だったかも。てか無理が濃いよねやっぱね、仕事だからさ。いやー危なーと思って、危なーと思ったけど、いやでもね本当それにしてもね、まあ、そういう人がまあ、ね、中にはいたかもしれない。どうしても26日この合同イベントを見届けたいから、どうしてもってね言う人もいたかもしんないよね本当にね。それぐらいやっぱ23日に、しかも俺の場合はさもう23日とか22、24とかがっつり休み取ってたから余計厳しいんだよねそうなるとね。
うん、難しかったな。でもなんとかね、なんとかなんとかグリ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 腰開けて、うわーわっしゃーってやって、ぐちゃーってやって、なんとかねスペース開けたから26日行けるようになりましたけれども、いや怖い。俺もう本当にだからどうなんだろうね、 LDH の伝統的なデビューイベントの会場って、まあラゾーナ川崎だったりとか、あともう一個で言うと代々木のね代々木公園かな、代々木公園のところですよね。あのなんかランペとかもねやってたりしましたけれども、あそこかなーなんていうふうに思うんだけれども、どうなるんだろうね。ね、あそこにみんな来てって言っちゃうとさ、まあドサドサなっちゃうからね、考えようですよね。抽選なのか、まあ先着申し込みなのかわかんないけど、どうなるんだろう。そこら辺のね情報もさ、いや言うて1週間前だぜって思わんね。あの詳細は後日追ってとか言うけど、もう俺もうそこも言いたいわ。もう出てきた出てきたね、何なのそのさ、合同イベント3グループの武者修行スペシャルに関して、まあ場所も詳細もね追って後日って言うじゃん。いや追って後日ってあと7日しかありませんけどもみたいな。1週間だよ、1週間で来いって言う割にはなんでまた追ってなの、後日なの情報って、出せよって思わんね。いやいやいや言うて1週間だよってね思わない。いや俺めっちゃ思うな。いやだからね、1週間でね行こうと思っててもね、何のこっちゃ分かんないから、どこに行けばいいんですかってなってるじゃん今ね。まあ分かるよ、まあこのね数日中に発表されると思うんだけれども、いや言うて1週間前だから、もうここでバスッと全部解禁しなさいよって思うよね本当に。いやどう、俺すっげえ思うの最近のこのさ LDH のさ情報解禁の遅さ。え、だってさ、みんなさ来てくださいって思ってるわけでしょ、協力、まあ武者修行なんて特に協力してくださいでしょ、ビルボードチャートイン目指してますから皆さん協力してくださいって言う割には、そんなファンに対するなんだろうね告知っていうものがあまりにも遅いでしょ。いやーこれはちょっと俺下船は本当に、もうこれだけは俺ずっと言い続けるからねマジで本当に。いや早よしろって、いや1週間前って、なんだったら第4弾に関して言うと数日前っていうね。いや行きたくても行けなくなる人どんだけいると思ってんの本当にね。いやー下船、いや本当に下船。これは1週間前で解禁してまだもやっとしてるって、いややばいよねって思うんだけれども、まあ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 ね、それに柔軟に対応していくのがオタクってことですか、ファンってことですか。いやこれはちょっと違うよね、うん、柔軟にしても、いやいやなんかすごい、しならないのにしなる、なんかもうこれ以上無理だよって、無理だよって言ってるのにさらに柔軟さを求められてるっていうような感覚ですから、僕からするとね。どうなんだろう、もうきついな、きつい。まあいけるから正直いいんですけど、まあいけるともまだ分かんないけどね、まあ、スケジュールだけ抑えたとりあえずっていうところですから、別に何もまだいけるかどうかも分かんないみたいな、だって情報が分かんないもんね詳細がね。いけるようにした、そう、うん、いける確定ではなくてカッコ仮いけるようにしたっていうやつですからね。もうずっと喋ってる、もう俺もうなんかやめられないやめられない、止められない、ごめんね。内容全然ないよ、俺の思いをただ吐露するだけですから内容はないんだけれども、やっぱ改めて俺やっぱもうデビュー日、デビュー日、本当にデビュー日、俺すごいここにかけてたからデビュー日にね、やっぱデビュー日がやっぱ一番盛り上がるからね、熱で言うと。世の中的にさ、やっぱ8月23日デビューってみんな言われてるわけだから、やっぱ8月23日にやっぱ出てくるよねってみんな見てるからさ、もう本当にまあいろんなマスメディアもそうね、ファンもそう、ファン以外の人もそう、まあいろんな、ね、ちょっと知ってるぐらいの人もそうで、 LDH の他の人もそう、もうみんなそう、8月23日っていうところを一点に見てたのに、え、こっちだよって言われるんだよ。いやーきついなー、きつい、本当にきつい。いやどう、きつくない？俺もうすごいきついんだけど、8月23だってやっぱり。え、なんかやろ、なんかやろ、わかんないわかんない、 YouTube ライブやるかわかんないしな、インスタ、もうそんなんじゃ許されないよね。8月23日武者修行とインスタライブとかね、それだけじゃ許されない。いやなんかもっと特別なことやろうよ、もう遅いかもしんないけど。
俺もアイコンZスペシャル武者修行スペシャルやるから許してとかなんないよ正直。やっぱデビュー日大事だって、やっぱ俺もほんとやっぱ大事だって、もう何回も言う何回も言う、お願いだからデビュー日って大事、それぐらいもうここまでなって、俺がこれぐらい喋っちゃうぐらい大事なの。デビュー日だもん、だって一生に一日しかないんだよ、その一生に一日しかない思い出をなんでファンとアーティストでね、あの思い出を共有できないのねえねえ。いやできるって言うんでしょ、あなたたちは言うんでしょ、きっときっと言うんでしょ、武者修行その日やるよって、やるよって言ってるんだと思うんだけれども、もうなんかそれがさ、なんかねすっごいなんかね、なんかね違うんだよね、すっごいセンスないし的外れなの。違う、今回は3グループがその日に揃ってることがね一番特筆すべきポイントだったの。3グループが8月23日っていうところに揃って合同でイベントやるっていうのがすごく大事だった。でそこから旅立って3グループ別々になるっていうのが一番理想だよね。いやそれじゃない、やっぱりもうデビューしたらもう3グループそれぞれ自立してもうね、あの己が道を行くっていうのがいいと思う、もちろん。だから別にあのね、ウルフが例えばねファンイベントやりますって言うからといってキッドと TJBB が同じ時期にやらなくてもいいと思う。それも人もうアーティストそれぞれだと思うのよね、プロモーションの仕方だと思うんだけれども、ただ今回合同同時デビューってさ言ってるんでしょ3グループだったらさ、8月23日にガン首揃えて横並びになるのが一番いいんじゃないのって。だって第2章からさもうずっと同時デビュー同時デビュー3グループ3グループ一緒にデビューするよって、でここまでプロモーションの仕方もねずっと3グループ同じほぼやり方よ、武者修行回ってね、あの MV の解禁日も同じ、音源解禁時間も同じ、全部同じで来てるんだったらデビューする時もガン首揃えとこうぜってならない、ならないから、俺だけからどうなるよね、ならないからね。で3グループ揃ってることに意味があったの、デビュー日に、そこなの、全部それなの。それをさ3グループそれぞれバラバラで武者修行やってみんな来てねお祝い来てねってないんだよ。そしたらさ3グループ応援してる人はもう本当にえどこ行けばいい、え俺どこ行くってなるから、俺もすっげえ今迷子だよ本当に。え、誰にこう言いに行けばいい、もちろんさウルフに言いたい、いやでもキッドもさとか TJBB もとかなってるのに、今なってるの、もうすっげえ迷ってんの、デビュー日にどう思いを伝えに行こうかって、どこに、もうこのどこにがすごい鬱陶しい。もうだったら3グループ一緒にで8月23日にやってほしかった、26に言いに行けるじゃんって言うよね、違うんだよ、そう違うの、26日に言えるのもまあいいよ、いいけどやっぱ23に言いたいんだって、言いたいんだって、もうそこはもうね、もう何なんだろう、平日とか集客ができないからとかもう関係なしに、てか集客できるから23日だったら、だってずっとデビュー日ってずっとここだよ、ここのここここここゴールは、ゴールというかまあひとまずはここだよって、8月23日もう旗刺してみんな集合って言ってたようなもんだから、デビューだよってね、そういうことなの。もうデビュー日をねアナウンスするっていうのは号令をファンにかけてるようなもんだから、もうそこをさ集客見込めないみたいな雰囲気でさ土曜日にするのはナンセンスだって、もうデビュー日大事本当にってずっと言ってますひたすら言ってる。もう何もね状況は変わんない、絶対もう現実は変わんないけれど、現実は変わんないんだけれども言っていく、言っていくよ。もうこれはさ二度とこんなことが起こらないように、もう LDH の中でデビューするグループのデビュー日がなんかちょっとおろそかになってる、なんか別日でいいでしょ感が出ないように、もう俺はもうこれはもう、もうずっと言い続けよう、これからデビュー日大事ってね、次のグループが出来上がってデビュー日は何日だよってなった時にデビュー日大事だよって言い続けようと思ってます。いやもう38分、俺もう時間見ずに喋ってたわ、やば、もうあっという間にこんな時間になってた。ちょっと明日も早いな、そろそろかな、もうそろそろだね。いやでもやっぱね、改めて最後に言おう、デビュー日大事、本当にファンとアーティストともちろんスタッフさんにとってもデビュー日大事、特にファンとアーティスト大事、やっぱここにかける思いって並々ならないから、本当にそう、本当に大事だから、これだけは忘れんといて、もう今回はいいさ、しょうがない、もうこうなったもんはしょうがないね、何も変わんないさ、でも大事、本当に大事だから、
マジで大事だからよろしくお願いいたします。これからもね僕は引き続き応援しますよ。こんなんで別にファンやめますとかじゃないよ。全然そんなレベルの愛じゃないよ。そんなレベルじゃないよ愛は、俺の愛は。そうなんだけれども、がゆえにやっぱデビュー日ってっていうところはあったんだよね。本当に本当にあるから、本当に。いやー、なんかすげえショック。本当に、いやなんかね、ちょっとだけやっぱね、なんかこう言いたくないけど、やっぱまあね、正直もうここまで話したから言うけど、まあ多少のモチベはやっぱ下がるよね。なんかなんとなくやっぱ全注力をこの8月23日に注いでたわけですよ。やっぱりここに向けてって、全部この日に向けてってやってたんだけれども、なんか8月26日がデビュー日になったのかなみたいな、そんな感じの雰囲気あるよね。そうなんだよね、なんかね、注力してた、こう注いでたものがブレるよね。こう8月23日にね、すべてを集約させて、すべてにこうグイーっといい感じにウォーってやってたのに、おいほいってすげ替えられたみたいな、おいどこ行ったみたいな、俺が注力してた先はどこなんですかみたいな感じのものはありますよ。別にね、まあ8月23日がメジャーデビューだと思うけど、そうこうなると形式的なデビューになっちゃうんだよね。デビューイベントがなければデビューしたっていう実感がないんだよね。そう、8月23日にメジャーデビューしたなっていう、しかも武者修行がさ続くわけでしょ。デビューしたなっていう感じはなくなっちゃわない？わかんない、どうなんだろう。もう盛大に8月23日にデビューしました、3グループガン組揃えてわーってやるからね、わーデビューしたな、みんなおめでとうってできるんじゃない？わかんないけど、どうなんだろう。なんか嫌や、もう嫌や、正直言うわ、嫌なんだよ、嫌なのよ。なんで8月23日じゃないの？うわー悔しい。まあもうこんな感じでやめときます。もうね、長いしね。はい、というわけでね、以上になります。チャンネル登録、高評価、コメントお願いいたします。以上でした。またね、バイバイ。